おめでとう2歳。おめでとうルル。大きくなったね。眠たいね、もうね。12時だ。ルルおめでとう。ココちゃん、ルルちゃん、ルルルル。チラ見して。こっち行ったの？しっぽしっぽ。すごい。食べちゃってる。ココちゃんも食べ。かわいい。かわいい。お手手だけ、ママのお手手だけでありがとうございます。あ、じゃあお菓子もいいです。かわいい。
かった。超美味しかった。美味しかった。お腹いっぱいになった。ケーキと全然取ってないけど、取った。今来るって、今来る。ちょっと。はい、お座り。はい、お座りは。すごいことになってる。めっちゃ可愛いね。え？終わっちゃった？震えてる。結局違った。かわいい。残りのケーキ。おしわり？おしわり？